降りてはたぬきが尾の狐解説テルでお送りします。猫を作ります。1枚用意してください。あとペンを1本用意してください。裏返します。三角になるように折ります。もう一度三角に折ります。先ほど折った箇所を広げます。一番下から一番上まで折ります。端を一番下に向かって折ります。反対側からも折ります。先ほど折った箇所に向かって折り返します。反対側も同じように折ります。下から上に向かって折ります。横側に沿って折ります。反対側も同じように折ります。裏返します。上の部分を持ち上げ下に向かって折ります。長さは真ん中の折り目より手前で折ってください。猫の形ができたので色を塗っていきます。タヌキが尾の狐は絵心がありません。作るときは参考にしないでください。できました。テルの雑談コーナー。猫の鳴き方を表現するときに、日本語では、にゃー、英語、フランス語、スペイン語では、みやう、イタリア語では、みやあお、ドイツ語では、みやお、ロシア語では、みやあう、と表現するそうです。チャンネル登録と、高評価を、お願いいたします。